変なタクシー。昨日、ひどく恐ろしい経験をしました。便宜上昨日と言いましたが、実は日付が変わって本日の午前1時過ぎのこと。残業のため終電で帰ってきた私は、家の近くまで走っているバスがもう終わっていたため、タクシーに乗って帰ろうとしました。タクシー乗り場にてしばし待つこと数分。すぐに自分の乗る番が来て、私はタクシーに乗り込むと、家の近くのコンビニを指示しました。残業でかなりイライラしていたので、私は相当に不機嫌でした。なので、部長面で窓の外の景色をひたすら眺めていました。ここまでは、何ということのない普通の話です。しかし、普段からタクシーに頻繁に乗る私は、今日に限って、なぜか運転手の真後ろに座りました。普通一人でタクシーに乗るならば、乗ってすぐの助手席の後ろに座りますよね。でも、自分でもわからないのですが、今日に限って、わざわざ運転手の真後ろまで移動したんです。そしてその時はその不思議な行動を疑問にも思いませんでした。数分ほどタクシーに揺られていると、タクシーはなぜか目的地までの道を外れて見当違いの方へ曲がります。私は慌てて運転手に言いました。ちょっとちょっと、なんでそこで曲がるんです?そっちじゃないでしょ?しかし運転手は不思議そうに聞き返してきます。え?だってお連れさんの家の方が近いですし、先にそっちに行かれるでしょ。一瞬運転手が何を言ってるのか理解できませんでした。お連れさんって何のことです。するとタクシーは止まり、運転手が後ろを振り向きました。お客さん。そう言うと運転手の顔が明らかにこわばりました。薄暗い車内の中で明らかに表情が動揺しています。あれ?え?もう一人女性の方と一緒でしたよね。もちろん車内には私と運転手の二人しかいません。女性など乗っているわけがないのです。何言ってるんですか。私は初めから一人でしたよ。ちょっとふざけないでくださいよ。残業でイライラしていた私はかなりきつく運転手に言いました。そんな、だって お客さんと一緒に髪の短い女の人が一緒に乗って、それでお客さんは A までで女の人は B までと、確かに。運転手はオロオロしながら私に弁解します。そして突然こう言いました。お客さん、料金いらないからここで降りてください。いきなりのことで呆然取られましたが、私はその言葉にひどく腹を立てました。何を言い出すんですか。わけのわからないこと言ったり途中で降りろだの、何なんですか。いいからお願いですから降りてください。お金はいりませんから。運転手の懇願に立腹しながらも、こんなおかしな運転手のタクシーなんてこれ以上乗っていられないと、私はそこで降りました。そしてそこから歩いて帰ることにしました。歩きながら私はふとあることに気づきました。運転手が言っていた B という場所、確か昔に帰宅途中の OL がストーカーに襲われて亡くなったという事件が起こった場所でした。それを思い出した私は途端に怖くなって家まで走って帰りました。こんな怖い思いをしたのは生まれて初めてです。今日も残業で仕事が遅くなるだろうことが分かっていたので、仮病を使って会社を休みました。今日ばかりはタクシーには乗りたくなかったですから。